子供の時によく目をつぶると浮かぶ映像があって、うん、それ天地が逆でなんかこう浮遊してる、こうこういう感じの映像なんですよ、うん、ひっくり返って浮遊してて、うん、でなんかこう部屋に入ってこう右に曲がったところで終わるわずか短い映像が今でも浮かぶんですけど、なんだろうこの映像って、ある日うちのおふくろに聞いたら、それはあなたが生まれた時私が入院してたベッドだと、入って右側にベッドがあって、で僕の中でもなんかこう空に向かって何かが飛んでくのが見えたんですね。それは逆に言うと雪が降ってる、ブラインドの隙間が雪が降ってるのを僕は多分見てたんじゃないかっていう。すごい、あのたまにね、いらっしゃいますよね、あの、ね、あの生まれた時の記憶があるんだよっていう方いらっしゃるので、うん、なんか僕変な話、逆子でちょっとやばかったらしいんですよ、生まれる時に、もうちょっと意識がないような状態で、なんかね、生きるぞっていう生命力があったらしい、あんま面白くないんでやめましょうか、うんうん、生まれるのに面白いの面白くもなくてもうすごくおめでたい、まあ、ですよ。おかげさまで森久保さんが誕生しました。ました、はい、次も年表にこういうの書く、1981年恋をする、はい、年表にこの恋をするっていうのがあるのすごいね。いや、あのね、小学生の時だったんですよ、多分。それがね、一番記憶があるのがやっぱ、ずっと小学校2年生からずっと好きだった女の子がいて、うん、その子どのぐらいまで？僕2年生の時に、まあ、後の、まあ、最終的に地元になるところに転校するんですね。転校して同じクラスだった女の子が好きになって、うん、卒業式、小学校6年生の卒業式の日に、いわゆる思いを告白する。4年間もずっとその子を思ってて、でもその子は1校への先輩のことが好きだっていうの僕知ってたんですよ、ずっとサッカー部のかっこいい内藤君とかいて、うん、2年生の時からもうそういう感じの情報が入ってったって感じなのかしら。なんかだんだんですね、多分3、4年生ぐらいからどうやら内藤先輩が好きなあいつみたいになっちゃって、もう叶わぬ声だって僕は分かってたんですけど、うん、一応思いは伝えようと6年生の卒業式に呼び出して言ったら、うん、モテたいっていうのがもう健全な青少年の、気持ちになり欲望がもう爆発して、うん、逆にどっちかというとこう女子には敬遠されるっていうか、ちょっとこう危ない雰囲気っていうか、目立つ方に行き過ぎちゃったのかな。調子乗ってましたね中学高校、中学高校の時の写真とかってありますよね。はい、こちらです。もうこれ見てみんなちゃんと制服着てるじゃないって思った。この自己主張許せないんですよね。いやでもきっと一人だけシートシャツで瞬間にこの学ランをグッと下げちゃうこの感じはちょっと分かりますよ。スポーツ何かこの時やってました？僕はもう帰宅部でバンドばっかりやってました。なるほどね、はい、ドラムをずっとやってたんですか？一番最初中学の時の組んだバンドがドラムで、うん、で後にボーカルのバンドと2つ3つやってましたね。最初だからその何もできないから同じように、あもう向いてないって1年自分では思ったんだ。で、うん、ディレクターから毎週ダメ出しなんですよ、うん、面白くない面白くない、うん、で色を手を変え品を変え、うん、もう台本やっぱ4時間半とこれぐらいの台本なんですけど、うん、自分で作家が書いてきたやつを書き直してみたりとか、うん、いろんな手あの手この手やっても何もいいって言われなかったんで、これは俺向いてねえなと、うん、そこでやっと初めて諦めようと思って一回思うんだね思って、うん、でもうなんならクビにしてくれと思って、うん、ある時にゲストのこととか何も勉強しないで、うん、もう手ぶらで行ったんですよ、うん、バーンっつって、うん、でもう勢いでやって、うん、もうふざけんなって怒られてクビにしてくれと思ってて、うん、ちょうど1年目ぐらいの時、うん、そしたら初めて褒められたんですよその日もうねわかりますよね、うん、わかります、うん、すごいこう皮肉なもの、うん、スタッフがね作ってくれて、これがプレシャスカメラですって言われて、あこれがプレシャスカメラなのって言って絶対仕事で必要なのこの3つ、うん、どの3つなのかわかんないんですよ。だいたいメガネかな、メガネですね、ポーチだってメガネ、あ、はいはい、で、これは絶対毎日持ち歩いてます。これイヤホンです。プレシャスタイム、貴重な時間きっぱり言われましたね貴重な時間、すごいすごいなんかもうキリッとしたよね、貴重な時間だからみたいな、すごいですね心震え